ロキソニンやアレグラが対象に、1100品目で患者負担増へ。2027年3月から政府はロキソニンやアレグラなど市販薬と似た成分の薬について、2027年3月から患者の自己負担を増やす方向で制度を見直す方針をまとめました。対象は約1100品目とされています。これまでは病院で処方されると保険が使えましたが、今後は市販薬に近い薬についてより多く自己負担を求める仕組みになります。目的は医療費の増えすぎを抑えることですが、日常的に使う薬が多いため家計への影響を心配する声もあります。制度は今後法改正を経て正式に決まる予定です。